曲はね、初めて演奏するんですよね。40数年ぶりじゃなくて初めての新曲次の2曲はですね、また古い曲なんですけども、オラソンシートっていうね、アンリちゃんに歌ってもらいますけど、これは、クリスティーナとウーゴっていう人たちが1枚目か2枚目のレコードに入れてたと思いますけどね、坂本澄子さんの「夜が明けて」っていう曲がありますけど、それの元になったのではないかという曲だと思います。その後もね、これは、ノバドル歌っていうね、これまた古い曲なんですけど、お送りしたいと思います。さっき舞台のことっていうのは廊下で待てがありました、この毛のついた楽器は何でしたかという聞く人がいるんですね、これはもう皆さんよくご存知のキルビンチョのやつなんですけども、1982年にオロスコの工房行って買ってきました、それから40何年間
ずっと弾いてなかったんですけど、今日、弾いてみようかなということで持ってきました。ロバトの歌っていうね曲をお送りしたいと思います。もう最後の曲になったんですけどね、いい加減に早く終わるという感じがありますけども、もう一曲ね、演奏しておりますウジャガーダっていうね、リズムでお送りします、エル・プラド・デ・ラパスというね、ボリビアの高い曲なんで踊れる人は一緒にねこの前で踊っていただいたら楽しいなと思いますけども、よろしくお願いします。
で